ピッコロを手伝いに行きます。役に立たなくてもここでじっとしているよりはマシだ。天津飯、いいぜ天津飯、戻ってこい MVP。 今のわしには全くどうすることもできん。亀仙人様、世界一の無天老師と言われた時代が懐かしいわい。いや、しゃーない。これは天津飯がピッコロの元に向かってしばらく、ブルマの飛行機は亀ハウスに到着した。これがコントローラーか。クリリン、大事に扱えよ。ただし10メートル以内にまで近づかないと効果ないから気をつけてよ。気をつけろよ。それとベジータに頼まれた戦闘服をみんなの分まで作ったんだけど。それ必要なのは悟空たちですよ。今神様の神殿にいるからブルマさんが持って行ってくれませんか。あのさ、これさ、神様の神殿ってさ、あの飛行機で行けんの？こんな簡単なやつ行けんの？クリリン君は頑張って人造人間を破壊してね。破壊か。おいクリリン、大事に扱えよ。うわ、セル。やるしかない。何なんだこいつの強さは。な、戦った後か。そろそろ遊びは終わりでいいか。いや、まずい。お、この構えは激烈鋼弾。うわ、すげえ。逃げろ、今がチャンスや。ピッコロさん、やりやがった。まずい。天津飯、なんということだ。世界が違いすぎる。 あまりにもあれではどうしようもない。確かに逃げた方が良さそうだね。さっきから言ってるだろ。一人でうまく逃げてくれ。16を？俺はセルを破壊する。何すんだよ16号、やめなよ、殺されるって。お前たちはいいやつだ。人間も動物もいたずらに命を奪わなかった。16号、セル動いてるって。一緒に旅ができて楽しかった。なんかかっこいいな、なんか。うわ、17個。うわ、きめえ。かっこよすぎだろ。15号。出た。ヘルズクラッシュ。うわ、え、そんな規模でかかった？うわ、え、そんな強かったのこれ。こんなに強かったのか、16号のやつ。まだだ、今すぐ急いで逃げろ。やつはまだ死んでいない。冗談じゃない、人は吹かさずに逃げてたまるかよ。おいおい、バカバカバカ。この俺の手でとどめを刺してやる。出てきやがれ。あ、望み通り出てきてやったぞ。しまった。バカ野郎。やばい。うわ、ついに誕生した第二形態に。逃げるぞ18号。もう勝てねえ。はい、ははは。まずいぞ。レンさん、すまんな。チャオス、俺は死ぬかもしれん。うわ、テンさん、
逃げられるとでも思ったのか、この私から。素晴らしいスピードに私自身も驚いているよ。もちろん17号を吸収したおかげだ。さて、パワーの方はどうかな。16号。さあ、今度はお前の番だ。18号、共に完全体を作り上げよう。畜生、レンさん、その気候法、その構えは。はっ。何をしている。早く逃げるんだ、レンさん。はっ。はっ。はっ。やばい、これ以上は。はっ。はっ。レンさん。さすが MVP。 よせ、もうやめろ。やめんだ天津飯。これ以上気候法を使ったら死んじまうぞ。やめろったらやめろ天津飯。あ、天さん、もう死にかけじゃねえかよ。たかが天津飯ごときに邪魔をされたか。悟空、孫悟空、おめえがせるか。ピッコロの木だ。ピッコロはまだ生きてる。よかった、ピッコロも生きてんのか。何をするつもりかわからんが、お前を逃がしはせんぞ。ほう、俺とやるのか。マジで戦うのか。いいだろう。すぐ行くぞ。手加減して戦ってやるよ。どうしたどうした、身動き一つ取れねえようだな。何、うわ、まかんこすっぽ。てめえそれ、ピッコロさんの技だそれ。ほら、ブレイクしろよ、バカ野郎。まずい、あぶれ。こいつなんで撃てるんだよ、これ。あー、もう一発、ハメハメ。はあ、ちょっと待って、あ、全然効いてない。あ、こうなって、思ったより硬いな。ちょっと待って、これあかんわ。これダメだわ。これ本気でやらないと。さあ行くぜ。魔漢交差法はピッコロさんの技だって言ってんだろ。危ねえ。オッケー、はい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 、まだまだ終わんねえよ。うわー、こいつもカメラ、そうか、同じ技使ってきやがって。何、インパクトスマッシュ、危ねえ。この技誰が使ってたっけな。ガード、ボディスマッシュ、まずい。ちょっと魔漢交差法痛い。こいつとんでもねえ化け物になりやがった。まだまだ、やばい、あぶれ。オッケー、いいぞ。ブレイクしろ、ブレイクしないか。オッケー、いくぜ、ハメハメ。はあ、今硬い、硬すぎ。ハメハメ、あー、ちょっと待って、こいつまさかもう一発耐える。いや、さすがに終われ。オッケー、天津飯とピッコロを助けるんが先だ。さすがにな。な、どこへ行った。瞬間移動さ、ペンさん、ピッコロ、うん、どうやって移動したのだ。今のオラじゃどうひっくり返ってもおめえには勝てねえ。悔しいがな。一日待ってろ、必ずおめえをコテンパンに倒してみせる。
何を言い出すのかと思ったら、たった一日で何ができるというのだ。たった一日で見せてやるよ。もう大丈夫だ。神様の神殿に戻れば先図がある。逃げる気か。そうはいかん。いやまずい。うわ瞬間移動。逃げられた。消えるとは見ような技だ孫悟空。いつの間にあんな技を。とりあえずは第二形態で止まったと。おっと、18号を捕まえねば孫悟空など今やどうでもいい。いや、やばいな、これ。壊れている16号と一緒では、そう遠くまでは行けないはずだ。セルは異常なまでの強さだ。コロさん。聞いて、誰も勝てない。おい、ベジータとトランクスが部屋から出てきたぞ。本当か。どうもすみません。お待たせしました。父は2ヶ月ほどでスーパーサイヤ人の限界を超えたようでしたが、それでも納得できず、今まで時間が。トランクス、余計なことは言うな。うまくいったんだな、ベジータ。さあな。だが貴様がこれから中に入って特訓しても無駄になる。この俺が全てを片付けてしまうからだ。セルも人造人間どもも。さすが王子。ほら、さっき進化したセル見てきたが、とんでもねえ化け物だったぞ。お、ブルマ。いたいた。クリリン君の言った通りね。よく来れたね、マジで。よくそんな飛行機で来れるよね。あ、ねえねえ、ちょっと、あんたトランクスじゃないの？そうです。ええ、ああごめん、飛ばしちゃった。なんで髪型変わってんの？カツラ？いや、まあ、でもそう考えちゃうよね。ここには不思議な部屋があって、そこでの1年は外のたった1日なんです。その部屋で俺と父さんは修行して。へえ。ああそう。何をしに来たんだブルマ。本当だよ。ベジータが着てる戦闘服。あ、戦闘服か。すごく防御力が高いじゃない。だからみんなの分も作って持ってきたのよ。へえ、意外と軽いんだなこれ。さっきも言ったが、カカロット、貴様はその服を着ても無駄だ。おめえがセルを倒しちまうからだろ。そんならそれが一番いいさ。よし、ご飯、今度は俺たち親子の修行の番だ。はい。うわ、親子交代。スーパーサイヤ人のその先へ、戦士たちの荒修行。何もかも真っ白だ。体も重いし、暑くて息苦しい。まあ相当辛いだろうな、マジで。表に出てみろ。地球と同じ広さらしいぞ。迷わねえように気つけねえと死んじまうかもな。うわ、マジですごいな。こんなとこで1年も。1年もいたら頭おかしくなっちゃうよ俺。早速修行始めぞ。遊びに来たんじゃねえんだ。まあ確かにな。まずはご飯をスーパーサイヤ人にする。スーパーサイヤ人に僕がなれるかな。まあ未来ご飯でもなってたからな、大丈夫だ。もちろんだ。おめえもれっきとしたサイヤ人の血引いてんだぞ。とりあえずスーパーサイヤ人になんねえとな。本格的な修行はそれからだ。まあ、確かにな。まずはスーパーサイヤ人になんないと。僕ひょっとしてお父さんの修行の邪魔になるんじゃ。あ、最初のうちはな。まあ、仕方ないこれは。ほら、スーパーサイヤ人を超える力を必ず手に入れるつもりだ。
しかしごはん、おめえにはそのオーラをさらに超えてもらうつもりだ。いやごはん、本当に潜在能力だけは本当にピカイチだから。え、僕がお父さんを？そうだ、絶対にそうなっとオラ思ってる。そんな、僕がなれるのかな。すぐにそうなれってわけじゃねえさ。まあそうだな。慌てずじっくりやっていこうぜ、ご飯。まずは軽く体でも温めてからだ。お、それやるのか。さてさて、準備運動だからって痛みはいらねえぞ。はい、メテオスレッジ。相手がガードをした時にガードを破壊しやすいんだよね。それとスタンチもたまる。オッケー、ボディインパクト。ご飯ね、技はね、めっちゃ優秀なんだけど、あのね、いかんせんね、決め手にかけるんだよな、今。ブレイクするじゃん。ブレイクするんだけど、こう、魔線香めっちゃ弱いんだよな。うわ、これ全然削れねえの。殴った方が早いかもな。いや、そんなないかな、でも。よし、とりあえず4発打ち込んで。うおー、早い、なんだ、あぶねー、おれー、お、誘導カメラハ。いや、これ公式全然当たってないよな、誘導カメラハ。あ、当たった、やばい。さすが悟空だな。やばい、さすがに強いな、僕。いや、もう体力が。やばい、ここは魔線香打ってスタンチを回復させないようにしないとダメ。オッケー、いいよ。まだオラ本気じゃねえぞ。急げ、結構喋る余裕もない。やばい、それ当たっちゃうか。オッケー、当たっていく。いや、これもういい。オッケー、ここでブレイクさせて本気でいくぜ。やるぞ、いくぜ、魔線香連発だ。オッケー、さすがに強いな、敵が。難易度ハードってさ、ちょっと化け物だよね、普通に。この部屋で戦うのは結構大変だね。まあ、慣れない環境だしな。体の付け方はさすがのもんだ。ピッコロに叩き込まれただけのことはあるな。わあ、嬉しそう。じゃあ次はやっぱスーパーサイヤ人になる修行に進んでよさそうだ。お、はい。あ、もう早速なれるんかな。違う違う、それじゃ木をでっかくしてるだけだ。スーパーサイヤ人はまず怒りがきっかけになる。怒り、プツンと切れるんだ。そんなこと言ったって怒れないよ。まあそうだよな、ご飯優しいもん。いきなりうまくなれるわけねえさ。父さんだってベジータだって苦労したんだ。いや、まあ確かにスーパーサイヤ人ってね、やっぱ苦労するもんだから。天才の子供たちとは違ってね、あの二人いるんだけど。焦ることなんてねえぞ、ご飯。はい。